はい、ハルです。今回はですね、こちらのね、めっちゃ可愛い額縁を見つけたので、これにね、ぴったり合う絵をね、描いていこうと思います。こちらね、アマゾンさんで見つけて、なんとね、天然の木をそのまま使ってる額縁なので、一個一個がね、全部違う形なんですよね。なので素材とか木目とかも違うし、形も違うし、うわ、これなんて素敵なんて思ってね、もう速攻ね、購入しちゃいました。で、リンクはね、あの概要欄に貼っておこうと思います。でも何書くとか何も決めてなかったんですけど、パッと見た感じね、結構カフェとかおしゃれなね、レストランに飾ってある看板みたいな額やなって思ったので、今回はね、スイーツをたくさん書いて、しかもね、それらをコラージュして、ちょっと可愛い感じにしていこうかなというふうに思います。この額縁ちゃんはね、2500円で送料が入って3000円ぐらいかなしたんですよね。なので私の中では、うわ高って思ったんですけど、その価値はね、十分ありました。今までね、よく使ってるコラージュ素材とか、あとね、可愛らしい紙とかの上から、アクリルで描いていってます。なので普段よりもね、結構紙がボコボコしやすいので、あまりね、水を使わずに描いていってますね。いつもはね、結構絵を描いてからそれに合う額縁を選んだりとかすることが多いんですけど、逆にね、額縁を先に買ってから、あ、この額だったらこういう絵がいいかなっていうね、考える時間もすごい楽しいなってね、久しぶりに思いました。高い額縁を買うと、それに見合うね、絵を描こうって頑張ろうと思うので、絵のね、クオリティもね、自然と上がっていくと思います。私はね、昔はね、お金ない時はもうひたすら100均の額縁だったりとか、まあ、100均の額縁さえ買ってなかった時とかもね、あったんですけど、やっぱりね、額縁の重要性っていうのをね、改めて感じましたね。はい、そんな感じで、アクリルで描いてもうすぐ完成ですね。もう基本的には可愛いっていうのと、あとね、ちょっと木材がかなりおしゃれなので、絵もね、ちょっとおしゃれチックにしようと思ってこう頑張りましたね。はい、そんな感じで完成です。ここまでありがとうございました。他にもね、たくさん動画上げてるので、よかったら見てってください。結構ね、自分でもこちらはお気に入りです。はい、そんな感じで、じゃあバイバイ。Thank you.